あの女だけで一体いくら金をつぎ込んだと思ってるんだ。一回くらいやらせてくれてもいいだろう。ブラックワールド。俺の名は光一、27歳の会社員だ。年収は800万円。都内で働く男性会社員の平均年収は650万円くらいだから、そこそこ多い方だろう。仕事は順風満帆だ。妻の玲奈は27歳、美人で気立てもいい。2年前に同じ会社の同期だった彼女と結婚した。すぐに子宝にも恵まれ、今ではこうして絵に描いたような幸せな家庭を築いている。しかし結婚して子供が生まれてから、俺は家族に内緒で続けていることがあった。それはパパ活だ。実際に俺がどんな風にパパ活をしているか紹介しよう。まず俺はパパ活をする日、妻に電話を入れる。妻を心配させないためだ。悪いなレイナ、今日は残業で少し遅くなるから。先に寝てていいから。俺は気遣いのできる素敵な夫だな。妻に連絡を入れた後、すぐにメッセージアプリを確認する。よし、予定に変更なし。じゃあ向かうか。俺が向かう先は会社からも自宅からも離れた待ち合わせ場所だ。目撃されないようにするためだ。待ち合わせ場所の駅前にはすでに大学生風の女性が立っていた。彼女はイブ、俺の待ち合わせの相手だ。お待たせイブ。どうも。イブはニコリともしなかったが、軽く頭を下げてきた。俺は合流してすぐに用意してあった封筒をイブに渡した。じゃあまずはいつものね。ありがとうございます。やっとイブは笑顔を浮かべた。そして腕を絡めてくる。胸が当たった。おふレイナよりもワンサイズ上かな。なかなかの巨乳だ。俺も男なのでそういうことを考えることもある。しかしイブとの関係に肉体関係はない。食事やショッピングなどを楽しむだけだ。イブはどこに行きたい？光一さんの好きなところでいいですよ。ついさっきまでお仕事だったんでしょ。じゃあお腹空いてますよね。食事にしませんか？イブは気遣いのできるとてもいい子だ。その上妻と同じ大学を卒業していて、なかなか頭もいい。話しているだけでも楽しかった。俺がパパ活をしているのはあくまで知的好奇心を満たすためだ。パパ活女子という言葉をテレビで知り、彼女たちがどうしてそんなことをしているのか気になってしまったのだ。なんでパパ活女子たちは自分の父親くらいの年齢の男と食事したり体を重ねたりするんだろう。俺の方がはるかに若いし、見た目だっていい。50代くらいのおじさんの相手をするくらいなら、俺の相手をした方が女の子も嬉しいだろう。そう思ってパパ活にチャレンジしてみたのだった。俺は高学歴だ。学生時代は勉強ばかりしていたタイプだった。そのため当時は特にモテることもなかったし、交際した経験もない。だが大人になって俺は気づいたのだ。モテる一番の要素って経済力なんだな。大人になりある程度経済力がついたことで、可愛い女の子がこびてくるようになった。そんな状況が次第に気持ちよくなり、パパ活をやめられなくなっていった。とはいえお金できっちり線引きした関係だ。別に家族を裏切ってるわけじゃない。パパ活も社会勉強の一環みたいなもんだ。俺はレイナに対して後ろめたい気持ちなどはない。もしレイナに浮気を疑われても、肉体関係はない、だから浮気にはならないと言い切る自信があった。しかし最近はより強い刺激を求めたくなってきていた。ひょっとしてもっとお金を出せば体の関係を持つことができるんじゃないか。イブみたいな学生時代には相手にされなかったような可愛い女の子とベッドを共にできるんじゃ。そんな妄想が次々と浮かんできた。実際イブは照れがあるのか、待ち合わせ場所で会ってすぐは仏頂面が多い。しかし数分と経たないうちに笑顔になり、自分から胸を当ててくるのだ。ひょっとしてこいつ俺に気があるんじゃないか。そう思ったことは一度や二度じゃない。だが初対面の時に既婚者であることを伝えている。それでイブは遠慮しているのかもしれない。いつものようにイブと待ち合わせた日、
彼女に渡す封筒にいつもの3倍のお金を入れておいた。あの、お金がいつもより多いんですけど。イブは喜ぶのではなく困惑した顔を浮かべた。俺は年上の男性としてリードしてあげることにした。今日は大人の関係でいいだろう。イブの顔から表情が抜け落ちた。ああ、そういう、お断りします。ため息のようなつぶやきの後、イブはきっぱりと断ってきた。え、なんで俺に気があったんじゃないのか。光一さんは若くて年も近いし話しやすくてよかったです。特に私のことを性的に見ていないところが好きでした。パパ活をやっていると強引に迫ってくる男性は少なくないので。イブはそれだけ言うといつもの3倍の膨らみのある封筒を突き返してきた。俺は呆然とそれを受け取り、足早に去っていく彼女の後ろ姿を見送ることしかできなかった。売春婦と大して変わらないことしといて、脱税してるくせにお高く泊まりやがって。怒りを覚えたが、関係を継続したい思いはまだあったので、すぐに謝罪の連絡を入れた。しかしイブとはそれ以降連絡が取れなくなってしまった。数日が経った。まだ未読か。もうイブには期待できないな。ちくしょう、あの女だけで一体いくら金をつぎ込んだと思ってるんだ。一回くらいやらせてくれてもいいだろう。できないとなるとむしゃくしゃしてきた。今日はまた新しい女でも探すか。大切な話があるからまっすぐ帰ってきて。ん？なんだ？自宅に着くと妻のレイナだけでなく、なぜかイブまでいた。なんでイブが。子供はレイナの実家に預けたらしい。大人3人だけで異様な空気だった。お前は誤解してる。お前は俺が浮気したと勘違いしてるようだが、あくまで純粋に知的好奇心を満たすためにパパ活をしてみただけだ。すぐに辞めるつもりだったし、肉体関係だって一度もない。気持ちだってレイナが一番だ。離婚するつもりだってないし、子供のことだって大切に思ってる。じゃあどうして浮気なんてしたの。パパ活は浮気じゃない。じゃあパパ活と浮気の何が違うの。パパ活女子と愛人は何が違うっていうの。いや全然違うだろう。ほら、愛人って言えばキバキバしいイメージがあるだろう。だけどパパ活女子は清楚系で。やってることは一緒じゃない。あなたはお金を渡して性行為をしようとした。これは売春防止法違反よ。犯罪じゃない。言うまでもないけど、既婚者の不貞行為は離婚理由になる。慰謝料だって請求できるのよ。だからパパ活はもっとカジュアルでさ、そういう売春だの不貞だのとは全然違うんだよ。意味のわからないことを言わないで。もうあなたみたいな意味不明な人とは一緒にいられない。俺は離婚届を突きつけられてしまった。俺はその後必死に謝った。しかし許してはもらえず、結局レイナと離婚することになった。元同僚であるレイナ経由で、会社にもパパ活が原因で離婚したという不名誉な情報が拡散してしまった。俺は子供の養育費と慰謝料を払うために居心地の悪い会社で内心泣きながら働き続けている。レイナは実家に子供を連れて引っ越していった。イブはストーカー被害などを恐れ、パパ活から足を洗ったようだ。ちくしょう、俺は何も悪くない。肉体関係もないし、不倫なんかじゃない。いくら被害者ぶっても上司も同僚も誰も慰めてくれなかった。あー、暇だな。ゲームアプリも課金しないとつまんないし、でも金はないし、でも仕事はしたくないし、あー暇だ。
俺の名前は熊本、25歳実家暮らしの7ニートだ。高校卒業後はフリーターとしていろんなアルバイトを転々として一応働いてはいたのだが、辛いことや面倒くさいことが大嫌いなため、どのアルバイトも長続きせず、ある時を境に全て辞めてしまった。それ以来ずっと実家で7ニートとして暮らしている。家にいて楽に稼げる方法とかないかな。パチンコや競馬は元手の金がいるし、誰か金くれないかな。そんなある日、高校時代の友人亮太から飲みに誘われた。亮太は俺と同じく高校卒業後にフリーターになった仲間で、たまにこうしてお互いの近況を報告し合っている。久しぶりだな熊本、最近どう？全然ダメ、バイトも全部辞めて今はひきにとしてるよ。そっちは？俺もバイトは辞めたよ。最近はママ活で稼いでいる。ママ活？簡単に言うとパパ活の男バージョンだな。マッチングアプリで貢いでくれるママを探すんだよ。多い時は月収100万円超える時もあるぜ。フリーターしてる時よりも全然いい生活できるし最高だよ。月収100万円？それって俺にもできるのか？需要と供給が合えばってところではあるけど、熊本にもできると思うよ。頼む！俺にもそのママ活ってやつを教えてくれ！こうして俺は亮太にママ活のノウハウを教えてもらうことにした。まずマッチングアプリでわざと年上の女性とマッチするようにする。なんで年上なんだ？おばさんとか嫌なんだけど。年上の女性だとお金に余裕がある人が多いんだ。まあママ活っていうくらいだし、そういう母性本能を利用してマッチングを狙うってこと。なるほど。プロフィールには将来の夢を書いて応援したくなるような感じにする。俺の場合は俳優を目指していて夢を応援してくれる人を探していますって感じかな。将来の夢か。亮太みたいに顔がいいわけじゃないから俳優は無理だな。プロフィールは大事だからちゃんと作った方がいいよ。俳優じゃなくても声優とか芸人とかね。それでうまくマッチングしたらいよいよデートだ。デート中にお小遣いの金額とか決めてママ活の契約をすれば完了。そこでやっと金がもらえるってことか。亮太は1回のデートでいくらもらってるんだ？だいたい食事デートで1から3万円、1日デートやお泊まりデートは5から10万円とか。デートするだけで3万、1日デートで10万、毎日デートすれば90万、週末1日デートもすれば120万も夢じゃないってことか。他にもいろいろな条件でママ活することもあるから、人によって臨機応変にね。よっしゃー、俺もママ活するぞ。ありがとう亮太。帰宅後俺は早速マッチングアプリでママ活を始めた。応援したくなるような仕事か。よし、適当に起業するとかにしておくか。ペット関連とか受け良さそうだし。あとは写真あげて、好みは年上の落ち着いた女性と。よし、これで OK。 あとは待つだけだな。これでうまくいけば俺も月収100万、かー、最高だな。しかし亮太が話していたように簡単にはいかなかった。年上の女性とマッチしても本気の恋愛を持ちかけられてしまったり、いざ顔合わせデートでママ活の話をしても金額が高すぎると断られたりで、思うようにいかなかった。全然うまくいかないじゃないか。なんか面倒くさくなってきたし、ママ活やめるかな。結局いつものひきにと生活に戻ってしまってから数日後、いつものようにゲームやネット三昧をしていると、 SNS に見知らぬアカウントからフォローリクエストが来ていた。誰だろう。アイコンの写真はめちゃくちゃ可愛いからとりあえず OK してこう。するとすぐに DM が送られてきた。まさか SNS ナンパとか。はじめまして。はあ、ふむふむ、はあ、よければママ活のマッチングをさせてください。マジか。こんなに可愛い子が紹介してくれるなら絶対その子も可愛いに違いない。年上のババアとデートするより可愛い子とデートする方が何万倍もいいに決まってる。こうして俺はママ活の斡旋をしてもらうことにした。
女性から名前や年齢、居住地などの簡単なプロフィールを求められたので送ると、すぐに候補の女性が送られてきた。うわー、こんなに可愛い子が3人も。30代って書いてあるけど、とてもそうは見えない。ありがとうございます。すぐにマッチングを希望します。ありがとうございます。紹介料として10万円ほどかかりますが、よろしいでしょうか。はい、お願いします。紹介さえしてもらえば、10万なんてすぐ小遣いで稼げるだろう。デート楽しみだな。とは言ったものの、10万なんてあるわけないし、どうするか。親に頼んでも10万なんて当然貸してくれるわけないし、定職についてない俺に貸してくれるような友達もいないし、消費者金融も無理だろうな。となると、あとは闇金くらい。ちょっと怖いけど、10万くらいすぐに返せば大丈夫だろう。さて、銀行にお金は振り込んできたし、これで可愛い女の子とデート。しかも金までもらえるなんて、ママ活最高だな。早く連絡来ないかな。闇金に借りた10万を女性に支払うと、紹介してくれる子たちとコンタクトを取るので、数日お待ちくださいと連絡が来た。しかし10日経っても一向に連絡は来なかった。おかしいな、全然連絡が来ないぞ。あんまり催促するのもなんだけど、もう一回連絡してみようかな。早くしないと闇金の支払いもできないっていうのに。げっ、闇金からだ。どうしよう、出たくないけど出ないとまずいよな。はい、もしもし。熊本さん、約束の10日は過ぎてるんですよ。貸した10万はいつ返してくれるんですか。ですね、もうすぐですから、もう少しだけ待ってください。わかりました。じゃあ、あと少しだけ待ちますけど、約束は守ってくださいね。結局1ヶ月経っても女性から連絡は来ず、俺はようやく詐欺にあったのだと気づいた。くそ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 、なんなんだよ、騙しやがって。こっちは10万も払ったんだぞ、なのにあんまりじゃないか。このままじゃ闇金から借りた金が返せないし、どうすればいいんだよ。毎日毎日闇金から催促の電話が来るし、外に出たら闇金のやつらに捕まるんじゃないかと思うと怖くて外にも出れない。金を稼ごうにも外に出れなきゃ何もできない。こんなこと親には言えないし、俺は一生ここで引きこもったままなのか。ただママ活しようとしただけなのに、ちょっと金を借りただけなのに。うわ、なんだ。熊本さん、言いましたよね、約束は守ってくださいって。そうなんですけど、本当は金が入る予定だったんですよ。でも女に騙されて10万も取られて、俺は悪くないんです。全部あの女が悪いんです。そんなことこっちは知らねえんだよ。こっちは貸した金10万とその利子合わせて100万を回収しに来たんだ。100万、そんな大金嘘だ。俺が借りたのは10万だぞ。利子がついたってそんな金額になるわけがない。闇金の利子舐めてんのか。いいからきっちり100万払ってもらうぞ。もし払えないって言うなら、あんたを連れて行くしかないな。そんな無理だ。100万なんて払えるわけない。なら来てもらおう。おい、連れて行くぞ。いやだ、やめてくれ。離せ母ちゃん、助けてくれ母ちゃん。母ちゃん、ここまで見たお主らは見込みがある。チャンネル登録をしていくがよい。